蜘蛛はイヤーロープ。罪人の男は地獄に落ちた。逃げ惑う男は、こんな時に生前助けた蜘蛛が救いの糸を垂らしてくれる話があったことを思い出す。そんな男の頭上に、なんと頑丈なエレベーター用のワイヤーロープが降りてきた。男は生前、エレベーターの点検業務をしていた。あの話の蜘蛛のように、エレベーターを助けていたと考えられなくもない。ここを登れば極楽へ行ける。男はロープを登り始めた。地獄の鬼や罪人たちもロープを登り追ってきたが、全然切れる気配がない。男は無事極楽に着いたのだが、頑丈なワイヤーロープはもちろん切ることができない。鬼や罪人も続々と極楽に乗り込んでくる。そうして極楽は地獄と化すのだった。